これは高いでしょ、キーが高いので。さっき言いましたけど、菅野さんすごい高いのよ。よっこらしょ、マイナス2キーでレッスンしていきますよ今日。ほいで、こっちもマイナス2キーでも、マイナス2キーでも多分高いよっていう人続出なはずなの。でもとりあえずマイナス2キーでやっていくからさ、ついてきてね、カモン。で、今これキーをね、よいしょ。はい、じゃあ行きます。忘れなぬさならのにさくでしょう。私はあなたの背中にさくでしょう。はい、ここまで歌いました。だいたいこれで3分の1強ってとこだね。この歌のポイントはですけれども、最初に言っちゃいます。小さい「つ」をいっぱい入れること。ちょっとなんかエコーかかってる？かかってない？かかってないか。じゃあいいや。小さい「つ」をいっぱい入れること。忘れなぐさぐさぐさ、ぐとさの間にちっちゃい「つ」を入れたりするとぐっさになるわけですね。ならのにのにさくでしょう。もっと聞いてると分かんないんだけど、「さ」と「く」の間にもちっちゃい「つ」を入れると、「のにさくさくさく」「指さく」とかいうでしょね、なってるんですね。私は、わとたの間にもちっちゃいつが入ってますね。あなたの、あなたの、ここは入れなくてもいいかな。あなたの、せなにさく、またさとくの間にちっちゃいつ。でしょう、でしょうも、でしょうなんだけど、でとしょうの間をこじ開けてちっちゃいつ。そうすると、せなに咲くでしょうでしょう。これじゃあ小さい「つ」がじゃなかったらどうなるかってなると、忘れなぐさならのに咲くでしょう。まあ普通になるんですね、普通になるんですね。ね、別にそんなに悪いわけじゃないんだけども、「つ」がある方が乙女度が高くなる。マイナス10歳肌、肌は変わらないけど、マイナス10歳超えになるんですね。なので、この初恋のなんか過ぎ去り初めしみたいな、口調のね、歌詞にはね、やっぱりちょっと青っぽい感じが合うと思うの、私はね。後で皆さんね、カラオケ歌う時には歌詞を見ていただくけど、 YouTube レッスンでは歌詞出さないけど、なんかね、古めかしい言い方するのが多いの。あなたの背中とかさ、それから「花散る吐息は忘れなぐさよ」、まあここも中間だね。愛される喜びを今宵に刻むとかね、今宵とかって相当かしこまらないと今言わないでしょ。で、ことのはひとひらっていうのもね、まあこれは一応花言葉はねっていう意味なんだけどね、ことのはとかも言わないでしょ。それちょっと古めかしい、なんでしょうね、竹久夢二の世界みたいな。で、そういう世界を表現する一つの小道具として、やっぱり主人公ちょっと若い方がいいんだよね。歌ってるあなたの年齢のサバは読まなくていいんですけど、声を若くすればいいんです。歌声を若くすればいい。なので、小さい「つ」作戦をやってくださいね。じゃあその先ちょっと歌ってみようか。美しい春の日、遠く過ぎても。ここにも小さい「つ」がいっぱい出てきたの、皆さん聞こえた？美しい春の日、遠く過ぎてもあるでしょ、いっぱい。優しいその面影、あ、ここからこれから歌うんだね。優しいその面影、いつまでも、はーってきます。で、優しいのところからはなかったでしょ、小さい「つ」。これはここは滑らかに歌って、さっきまでちょっとスキップするみたいに弾んでたのと対照的に柔らかく歌おうねっていう風なイメージで歌い進んでいただけると良いと思います。で、
あのところ、いつまでも、その次ね、あーって言ってもいいので、歌詞はあーなのなんだけど、私のおすすめはハヒフヘホのハーって言ってしまうことです。で、特に私はハーって言ってるんだって種明かしはしなくていいんですけれども、あーって聞こえますから、吐息をたくさん連れ出してくれるハーにすることによって、音がとってもマイルドになります。あーだとちょっと硬いんだよね。それから人によってはうるさいって思うかもしれない。いつまでもあーってするとちょっとなんか嫌でしょ。はー、柔らかくしたい、春休みがかかった感じにしたいなと思います。ハヒフヘホのハにしましょうね。その次は、そう、今度は高音、ゲップしちゃった、ゾーンに入っていきます。スジアネクター飲みすぎちゃってゲップが出ちゃった。花散ると息は、ここ高いので大丈夫、2個下げましたよ。花散ると息は忘れなぐさよ。あら、忘れた頃にまたぐっさってちっちゃいズが入ってきましたね。愛される喜びを、ここも初めて出てきたけど、ちょっとつがないけれども弾んでもらいたいところ、パンパンパンって弾んでもらえると乙女でもします。喜びを今宵に刻む、ここ間違いやすいです。今宵、今宵にって歌っちゃう人いっぱいいるかもしれない。私もそうかなって最初思ってた。今宵、おの字を入れてください。今宵に刻むっていきますよ。そしたら、さっきの花散ると同じメロディー歌うよ。ことの葉ひとひらで、1番も2番も一緒、最後も一緒。忘れないで、忘れないでっていうのが決め言葉、忘れなぐさの花言葉が忘れないでなんですね。調べてないけど、まあこの脈絡でいくと絶対そうだと思うけど、一応調べる？多分大丈夫多分大丈夫ね、というふうに終わります。何でしょうね、相手に書いて出さない、出さない、出せないラブレターソングって感じかな。うん、乙女だね。今だったら言いたいこと何でも言っちゃうでしょね。私もそうだ。でそこを言えない、出せない、あーみたいな感じの歌です。はい、それでは忘れなぐさマイナス2キーのワンコーラスつなげてピアノで歌ってみようね。はい、忘れなぐさならの二作でしょう。私はあなたの背中に咲くでしょう。美しい春の日、遠く過ぎても優しいその面影、いつまでも、はあ、花散ると息は忘れなぐさよ。喜びを今宵に刻む、ことの葉ひとひら忘れないで。はい、気持ちよく乙女ど満開で歌いましたか？それじゃあ乙女してね、またね、バイバーイ。